私の踊り見てみたいでしょ。知ってるか、世の中の出来事は二つに大別でき、知るべきことと知るべきではないこと。ジェフリー・エゼルアート、あんたは後者に手を出した。私は信念に従ったまでだ。そうかね。では報いを受けろ。お父様。確認しろ。用は済んだ。忘れないわ、あのカラスの入れ墨。左腕、右腕、そして首筋に。カラスの入れ墨をした三人の男、お父様を殺した男たち、絶対忘れないわ。またあの夢。余裕ね、プリムロゼ。本番の前に居眠り？やっぱり売れっ子は格が違うわ。そうやって済ましてりゃいいさ。プリムロゼだって所詮酒場の踊り子だもの。飼いならされて男にこびるだけの小さな女よ。ええ、そうね。し、無駄口はそこまで。ヘルゲニッシュ様よ。グズグズするな。客が待ちくたびれてるぞ。前座どもは言った言った。たっぷりと稼いでこい。プリムローゼ、お前だけだ。わしが頼りにしとるのは。身に余るお言葉ですわ、支配人様。お前が舞台に立ってからこの酒場は大きくなった。だが勘
違いするなよ。誰のおかげか分かってるな。感謝しています。無知な小娘にわしが一から教えてやったんだ。愛想笑いはどうした。誰のおかげでいい暮らしができてると思った。私の踊り子になるまで育ててやったのはこのわしだ。いいか、恩を忘れるなよ。支配人様。へそれでいい。わしは素直な猫が好きだ。舞台が終わったらいつものようにわしの部屋においで。プリムロゼ、出番だ。分かったわ。たっぷり愛想を振りまいてこい。はい、支配人様。お、あら、
ちは。おう、おうほう、調子はどうだい？あら、いや、なあ、よ、遅かったな。ごめんなさい。しっかり頼むぜ。さやあ、ふん、ありがとう。大丈夫か？
こら。あらあら。大丈夫？ユースは？いい加減にしなよ。やめてよ。ふん。ちょっと。ユースは。おい！ちょっと待て。プリムローゼ。いいか？支配人